今回は福岡県糸島市の白糸の滝までドライブします。まずは地図で経路を案内します。福岡市西区、糸島市の全体図です。走行距離は約 19km です。福岡市西区の九大学研都市駅付近をスタートします。この辺りは車も少なく運転しやすいです。